しては前回のあらすじ、俺を待っていたガイアス、いやアースとは俺が世界の命運を背負うに足る人物かどうかを見極めると言い出し、強引に分子世界へ同行してきた。なぜか重苦しい空気のカンバルク、ここはどんな世界なんだろう、聞き込みをして調べてみよう。はい、ということでやっていきます。お城の前まで行きましょうか。なんかもろもろしい雰囲気なんですけど、通るの無理っぽくない？こっちから行けってことか。話聞きたい。どいつもこいつもビクビクしてやがるが、こんな住みやすい街はないぜ。欲しいものは奪う、気に入らねえものは壊す、それだけはここのルールだから。やばいじゃんもうモラルもあったもんじゃないな。空中貨車は王専用だ、お前たちが使用できるものではない。衛兵に目をつけられたくなければささっと立ち去ることだ。こいつらに話しかけないといけないわけ。陳情に来たのは悪いことよね。このまま引き返しなさい。ウィンガローンは民や部下の意見など必要としておられない。それどこか余計な還元をすれば分かりますね。よし、じゃあ行きますかね。じゃあ、取れないか、話すしかないね。下がれ。リンゴは何人も城に入れるなと仰せだ。リンゴ強引に入る、引き返す。これね、強引がいいらしい。じゃあ強引に行こう。そうはさせんぞ。命令を守らねば俺が殺されるのだ。あ、バトルやん。あれだな、ちょっと作戦変えるか。回復支援優先。あ、なんかいいか。回復するのかな。レイヤーぐらいしかいないからね、このパーティー多分。ウィンガルがどんな動きをするのか分からんけど。今の戦いの感想を一言。手応えはどうでしたか。ひょっとして怒ってます。いや、少々緊張しているだけだ。意外にナイーブ。ナイーブかわいい。よし、 OK。新規臭い上にめんどくさい町ね。本当やな。あ、本物はいい町なんだよ。うん、そう。でもカンバルクの雰囲気いいよね。シャンドゥとカンバルク結構いいわ。あ、ワイバーンがいる。あ、ちょっと一回セーブしていこうかな。よいしょ、ちょっとセーブデータを分けて。PS3 なぁ、せっかく買ったからエクシリア2終わった後何やろうかなって思ってんだけど、あれだね、ニアレプリカントとかちょっと興味あるんだよなぁ。からのオートマタね。テイルズエクシリア2終わったからニアやろうかな。どうしようと考え中です。何よここ、誰もいないのね。今の王はこうまで人を遠ざけているのか。ボー君ハバネロやん、マジ。こっち行くと王様のところだね。うん、よし行こう。孤独の王か。越境の前行きましょう。こんなはずではなかった。こんなはずでは。誰も入れるなと言ったはずだ。ウィンガル、誰だお前たちは。ウィンガル、フン。懲りもせず俺の命を狙いに来たか。安心しろ、誰一人駆けつけはしない。暗殺にはうってつけの孤独な王だ。だがここに来たことは
きっちり後悔させてやる。あ、やっぱりブースターの力で。なにこれ、これこっちがいいみたい。なんとか話を聞きたいのに。俺もだ。ここは可能性の世界、うん、俺が決断を誤ったために生まれた世界なのかもしれないからな。かっこいい。ミスヤリン、バーエティエディンヤイオ、バーエティアバーイヤオディン、ジェルクムグティ、ジミティヤイオ、リュマイグモンツン、トゥ、ロンダー語だっけ、確か。アーストアースト、戻ってくれたのか。ああ、俺を許してくれ。何があった。俺に言わせるのか。発端はお前が国民を捨て王位を退こうとしたことだ。え、ガイアスが、なんで。死の病に侵されたカーラと余生を過ごすためにだ。妹、カーラが死の病に。カーラ、妹さん、ガイアスの。一度決めたことをお前が曲げるはずはない。だから俺はカーラに頼んだのだ。お前を説得してくれと。カーラは理解してくれた。それがまさかあんなことに。カーラは自ら命を絶ったのだな、俺を止めるために。なるほど。すまない、アースト、そんなつもりじゃなかったんだ。信じてくれ、信じてくれ。そのショックでこの世界の俺は姿を消したのか。貴様はアーストではないな。確かにお前の知るアーストではない。だがアーストの気持ちはわかる。わかられてたまるか。俺の真の友はアースト・アウトウェイ、ただ一人だ。俺とお前が友であった可能性か。だがそう思っていたのは俺だけだった。アーストは国民を捨て俺を捨てた。なぜだ、なぜなんだ。アーストタイムファクト、ルドガーが確かめるまでもなかったわね。ガイアス、いいの。分子世界を壊すとはこういうことなのだろう。この苦しみを知らなければルドガーの覚悟を図れはしまい。ガイアス結婚して超かっこいい。これがタイムファクターの力か。姉さん、私たち違う。ブースターを使ってるんだよ。変な人もう嫌。変な人って言わないであげて。彼もしょうがないの、実験の被験体だったのよ。いてーとピヨった。いてーでー。しっかりしなさいよ。やば。
菅は王様、うん、強いもうてかさ、もうどのぐらいまで来てるのか分かんないけどさ、もうレベル50近いんだけど、それでもきついな戦闘。お、ガヤサマンジありがとうございます。イエーイ、なんか強き力、わーい、助けてくれアースト。そこに座る人間は子より善を優先しなければならない。王とは自分自身すら捨てねばならぬ孤独なものなのだ。俺には耐えられない。そうか、ルドガー、あとは任せる。はい、いいのかガヤス、いいんですか。忘れるなよ、俺はお前を見極めに来ているのだ。ルドガ、さらばだリーン。そうか、リーンっていうのは本来のウィンガルさんのお名前ということで、道しるべ3つ目かな、ゲットして戻ると。ルドガ、道しるべ、ルドガは頑張ったと思うよ。ご苦労だった。あれが分子世界なのだな。う
俺もカーラのために王位から退くべきか苦悩した時期がある。だが結局王であることを選んだ、うん、なぜかわかるか。ガヤスが強かったから、王って仕事が好きだったから、まあ、こっちでしょうね。好きじゃないと続けられない。エレンピオス流の考え方だが間違っていないかもしれん。こうして人々と交わっていると力を与えられるのだ。俺は彼らのために身を挺す王という仕事が好きなのだろうな、うん、ルドガー、これはお前の問題でもある。分子世界破壊の過酷さはどんな強き者の心も蝕んでいくだろう。一人で戦い続ければいつか孤独に飲み込まれるぞ、うん、孤独って一人ぼっちってことでしょ。じゃあルドガーは違うよ、エルたちがいるし。言うことだけは一人前ね。そう、エルは一人前。ね、ガイアス、支えになってくれる人は多いほどいいと思うけど。そうだな、助けが必要なら声をかけてくれ。わーい、一杯やりたい時でも構わんが。ガイアスが認めてくれるなんてすごいことだよ。あ、出てる、る、まあ嬉しいよね。思ってくれるの？いいや、割り勘だ。本当に認められてる？ああ、ガイアスの記事書くのずっと先になりそうだな。どうする？それでいいのか？こっそり書いちゃえば。それでいいの？仕方ないよ。ガイアスって黙ってるけどすごくいろんなことを考えてるでしょ。それをちゃんと理解するにはまず私が大人にならなきゃ。ルドガーのことも同じ。面白半分で記事にしたりしないから安心してね。おー、ということで終わったメインチャプター。おー、ということで次回はまた借金返済やな。いや、じゃあミュゼとガイアスも多分エピソード絡んでくるよね。わお、あ、猫も戻ってきた。まあまあやるね。猫僕といい。オッケー。あ、はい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 。報告、ルロンド海底とディールへ行けるようになったよ。あ、ディールって初めてじゃない？ちょうど私もディールへ出張になりそうなんだけど。え、前作ってディールって場所あったっけ？出張？別の仕事でね。こう見えても大変なんだよ、いろいろ。うん、わかるな。エルもいろいろ大変だし。ノバと会えそうかな。はあ、よし、ということでじゃあルロンドか。次回行けるようになるな。お、前、今回はエレンピオスとディーゼンマクシア両方のエリアが解放されました。あ、ディールってエレンピオスの方か。ディールには列車で、ルロンドには船で移動できます。はい。ねえジュード、どう、また私を刺激してみない？やばい。せっかくだけど遠慮しておくよ。俺ら服の趣味っつうかセンス近い感じするよな。俺はヒゲを生やす気はないぞ。ねえ、みんなが私をジロジロ見るの、視線で穴が開いちゃいそう。ミュゼは目立つから。ルドが、私の字だけど、お、なんか怒涛やな。上手くなってきたと思う？味はあると思うんだ、味は。あ、これで終わりかな。よし、じゃあちょっと今回はここで終わりにしておきましょうかね。じゃあ次回借金返済ターンとキャラエピソードやっていかなきゃいけないと思うんだけど。お、トリグラフ、マックスバード、あとは新しい場所でも発生してますね。なるほど。リーゼマクシアだと、あ、2カ所かな、キャラエピソード出てるの。あ、3カ所、2カ所、2カ所かな。はい、まあ、それも回収しつつね、借金返済もやっていこうかなと思います。お、ギガント新しいの出てる。2体か。ベウィンドクローズ、メロラベンダー、なるほど。
リベリーガンコと次元の先とか、あそこに出んの、へえ、なるほど、契約。そのなんかね、このユリウスとの出会いとかリドーの依頼っていうのはちょっと次元イベントらしいから、ちょっと次回やっていきたいかなとは思いますけれども、はい、ということで、じゃあ今回ここで終わりにしておこうかな。はい、ではご視聴いただきありがとうございました。